Bonjour! オンラインフランス語学校、アンサンブルフランセ講師のジョゼフです。今日もとっても役立つフランス語の表現をご紹介しますね。フランスでは、レストランやカフェでチップを渡すことが一般的ですが、チップはフランス語では何というか知ってますか？Un pourboire。Un pour boire. Un pour boire. Un pour boire. 2つの単語 pour と boire がくっついています。飲むためのという意味で、レストランで働いている人が仕事帰りにいっぱい飲むことができるためにチップを渡しているんですね。さて、もっとフランス語を勉強したいという方はアンサンブルのレッスンでお待ちしています。À très bientôt! Au revoir!